はい、どうも、こんばんは、ポッキーです。今回はですね、新しいゲームをまた実況していこうと思います。スケート3っていうゲームです。まあね、スケートのゲームなんですが、違う意味で、まあスケートのゲームなんですよ、普通に。普通にスケートのゲームなんですが、違う意味で、面白いとされているゲームです。はい。では早速やっていきましょう。いろんなモードがあるんですが、まあ街の中をね、こう自由に、滑れるやつをやっていこうと思います。はい。ではよろしくお願いします。よし、やってきました。街にやっていきましょう。結構ね、前のゲームなんですが、結構グラフィックもね綺麗です。はい。でこの結構広い街で滑って、おーかっこいい、早速決めてるね。まあね、僕ね、さっきアマゾンから届いたばっかなんで、いまいちわかんないです。はい。なのでちょっと走っていきましょう。走ってね、様子、あはこけてるんだけど、ちょっとあんなを見るとやりたくなくなるんだよね。あ、消えていった。お、かっこいいね。俺も決めよう。はい。よし。オッケー。一発目決まったぞ。いや、こんなんじゃまだまだ、スケートとは言えないかもしれない。おー、かっこいいね。あの人についていこう。あの人友達なんですよね、実は。さあ、俺も決めるぞ。いたごめん。ごめん。頭の上を行っちゃった。おー、かっこいい。いいね、いいね。よし、俺もやる。なんでだろう。はい。いった。なんでだろう。よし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 。ジャンプ。いいぞ。オッケー。決めた。で、これ右で。あれ？これ滑る地点まで走っていって、いきます。はい。あ！投げちゃった。と思うでしょ？このゲーム実は。素晴らしいスケートボードを持っていて、あるボタンを押すと、帰ってくるんですよ。どうですこれ。これ一家に来て欲しくないですか、このスケートボード。よくないですかこれ。よし、やっていきましょう。さあ、このスケートボードで、いいぞ。だいぶスピードついてる。誰ですか仲良しか。俺たち仲良しか。みんなかっこいいな。あ、危ない危ない。あ、事故ってる、事故ってる。じゃあ、車に轢かれてる、車に轢かれてる。大丈夫？あれ、あ、何嫌な音して今。なんかすごいクラクションの音が。危ないって車。もうちょっと考えて。危ないな、人も。人も危ない。もうちょっとで事故だよ、本当に。どうすんの、事故ったら。どう責任取ってくれんの？はい。何やってんの、お前は。俺はわざとだけど、お前は何やってんだ。何、何？あ、引かれてる。かわいそうに。誰も乗ってないように見えるぞ。心霊現象か、誰だ、心霊現象起こってますね。はい。おお、かっこいい。あれって、ちょっと今の音痛い。ガーンって。あ、誰だ、先輩。先輩がいる、先輩が。あの人先輩なんですよね、僕の同じスケートスクールの。先輩かっこいい。おお、かっけえ先輩。俺もやりたい、それ。俺もやるね。はい。あれ、いまいちだな。先輩先輩、うお、マジで。先輩なんでそんなかっこよく決められるんですか。お、なんで、なんでバスケットゴールがあるの、こんなところに。先輩、バスケットしません。先輩あれ先輩何やってんすか。先輩、ちょ待って、サッカーボールあるんだけど、ここに。サッカーする？先輩サッカーしよう。先輩、うお、めっちゃ蹴った。このゲーム何なんだ一体。本当にこれ、スケートのゲームか。バスケットゴールにサッカーボール。ほう。ちょ、このサッカーボール、あれ、ちょ。あ、ちょ、めちゃ飛んでいった。お、いい感じの坂がある。ちょ、これ上から下っていきましょう。だいぶ良さそうになるぞ、これは。ちょ、これ邪魔。スケートボード邪魔。スケートゲームでスケートボードを捨てて走る男のポッキーです。よし、頂上まで来たぞ。だいぶ長かった。お、なんか上楽しそう、めっちゃ。めっちゃみんな滑ってるんだけど、ちょっとここで遊びます。遊んでから、あ、こう滑る。どうだ？おお！難しいんですよね、これなかなか。ごめんね。ごめん。ほんとごめん、マジで。マジでごめん。謝るわ、全力で今のは。ごめん、今の人ごめん。ね、これね、モーションでパンチとかあるんですよね、これ、パンチ。GT5 じゃないかなって今思ってます。あれ、俺のスケートボードどこ行った？
まで、こう言った時もあのスケートボードは最強なんで帰っています。はい、来い。おお、いいですね。このゲームでおおって思えるとそこだけかもしんない。さあ決めるぞ。でい、おお、かけ、ね、滑り台。さあ滑るか、ここ、この超長いところ、いきます。はい、これこそ必殺だ、寝転び。最強でしょこれ。うや、早い100キロくらい出てそう、体感速度では。でも実際は60キロくらい多分。おい、これどうなの、これどうなの、ね、いって何今の女の人、なんだよ、誰だよ一体、誰、やばい、銃持ってる。え、いい、何、銃、スタンガンか今の。ちょ待って待って、スタンガン持ってるんだけど、これますます GTA。 いや正直今全然技決めてないじゃないですか。だから技決めたいんだよね俺。え、なんで捨てたし、空中で、なんでスケボーを捨てた。痛い、ちょっと痛い、超痛い。さあ行くぞ。おー、なにこれ、なんか水があるんだけど、飛び越える。あれ、主人公、水は、なんか、あれ？ちょっと待って。何？めっちゃ溺れるんだけど、こいつ。何？ん？あれ？水嫌い？もしかして。こいつ、水の中に入ったらなんか溺れる仕様になってるっぽいです。だってこれ普通にこうやってゆっくり行っても、どんだけ嫌いなの？水の中。やばいでしょ。めっちゃ恥ずかしいじゃん、こいつ。そう、あ、でもスケーボー乗ってたら無理でした。おお、ここ良さそうだね。いいね、いいね。あー、ミスった。いまいちわかんないんだよね、やり方とか。ここ良さそうですね、なかなか。うん。え、ちょ、ここ水じゃん。ちょっと待って、なんでだよ。いきなり道路終わるなよ。何ここ、危なすぎでしょ。ちゃんと柵をつけといて。ちょ、この上の橋を渡りたい、俺は。お、このね、この、なんていうの、柵の上もね、滑れるんですよ。まあ、どういうことかっていうと、この柵の上あるじゃないですか。この上をね、技で、こうやって、あれ？こうやってね、これ、これができるんですよ。かっこいい。これかっこいい。街中でやりたい、マジでこれ。うん。でも、超迷惑。うん、こんな人がいたら俺はぶん殴るレベル。おお、ここ良さそうだね。じゃあ、あの上から決めたい技を。そろそろ技をね、皆さんに見せといて。お、ポッキーさんマジ技もできるんですかみたいなところをね、ちょっとね、皆さんにお見せして、僕の株をぐんぐん上げとこうかなって思う作戦です。はい。思う作戦。うん、思ってます。行こう。さあ行くよ。さあコメントが、ポッキーさん技もできるんですね。溢れることを期待して。決めていく。なんだこれ。さあここ。よし。お、なんか喧嘩してる。は？喧嘩？喧嘩か？喧嘩じゃないのか。でも男は許さない。喧嘩じゃなくてもな、喧嘩まがいのことをしたからもう男は許さない。許さないぞ。あ、なんだ。なんだこいつ。なんだこいつ。あ、え、え、嘘。お、いいね、こういうところ。やばい、これ水。ちょ。水なんだけど、これ下。怖すぎ。水苦手なんて、この瞬間行こう。あはは。普通にはまったー。まだ、スピードをつけないとやばいぞ。よし、いいね。こういうね、ジャンプ力はあるんですよ、この主人公。そこのところをね、しっかり分かってあげると、かなり、いいよ。ごめん。分かってなかったわ、お前のこと。よし、いいぞ。なんでだろうね。いやー、この上からの眺めは最高だね。ほんと。で、降りよう。行くぜ。え、これ何なん？これな？ちょ、水じゃないか。これどうやってやるっていうんだ？一体、どうあがいても水。ちょ。いいぞ。うお！え、見た？今のトルネード。すげえ。かっこよかった今のトルネード。なんか走り方がかわいいんだけど。あれ？できないし、トルネード。この走り方は何回見ても面白いな。よし、こっからなんかこう降りて、
決めるのが一番いいっぽいんで、ここから行くか。はい。あー、ダメなパターンだった今のは。くっそー、まあいいか。よし、はい、最後に覚悟決めて終わるぞ。こことかね。あ、ちょここ決めたい。いいぞ、もう一個飛んで。あー、惜しい。はい、ということで、パート1、スケート3、ご視聴いただきありがとうございました。はい。まだね、滑ってないステージとか、まだまだいろんなモードとかもやっていこうって思うんで、よろしくお願いします。はい。ということで、今回ご視聴ありがとうございました。今回分かったことは、主人公は、水が苦手ということで、ご視聴ありがとうございました。ポッキーでした。バイバーイ。